これから黒染めのリベンジをします。前ですね、あの週刊女性のエッセイで手持ちの いろんなカラーの服をダイロンのプレミアムダイで黒く染めるっていう実験をしたんですよね。その時にですね、この無印良品の5000円ぐらいで買った緑色のシャツ、もうちょっと黄緑色っぽかったんですけど、これをとか、あとシャ T シャツとか いろんな服をですね黒くしようとしたんですけど、まあ今ご覧の通り濃いめの緑色に仕上がったんですね。この色もちょっとイギリスっぽくていいなと思ったんですけど、やっぱり真っ黒じゃないとあんま着ないなと思ったんですね。自分の洋服のバリエーションはまあちょっと増える感じにはなったかなと思うんですけど、基本やっぱり僕黒とか白とか灰色ばっか好きなんで、黒くしたいなって思って、今回こそちょっとこれ真っ黒に染めたいなと思ったんですね。あとは他にもですね、あのテーラーでですね、パターンメイドかな、オーダーメイドの中でこのズボンを作ったんですよ。そのテーラーでは前にもそのハリスツイードの上下のセットアップ、なんか情熱大陸とかでも着てたやつはそこで 2,3 年前に作ったんですよ。で久しぶりにそこでまたジャケットやパンツ作りに行ったんですね。で黒の綿パンが欲しかったんですけど、その黒で水洗いできるあの綿の生地がなかったんですよ。だからで綿の生地であったのがこの緑色だったんですね。でもこれでもいいかと思って買ったんですけど、でもやっぱねそのシルエットとか着心地はすごいいいんですよ。ただやっぱ緑ってあんま履かないなと思って、やっぱこれも黒にしたいなって思って、これも今回黒く染めようと思ってます。でもう一個同じような緑色のズボン、これギャップで5、6000円で買ったんですね。濃いめのグレーの色があったんですけど、サイズがなかったんですよ。でサイズが合うのがこっちのカラーだったんでこっち買ったんですけど、まあ、これこれで僕よく黒のシャツばっか着るんで、下が緑ぐらいのカラーがあった方がいいんですけど、でもやっぱりこれもやっぱちょっと黒くしちゃいたいなと思って、そうすると黒いズボンばっか増えて、どれかしら処分するかなと思うんですけど、でもやっぱり今の自分が一番着たいカラーの服を揃えた方がいいなって、でじゃあこれを処分して買い直すってのもまたこっちね、まあ、4,000〜5,000円でしたし、こっちは自分のちゃんとその腰回りとか全部採寸してオーダーで作っても10,000〜数,000円とかなんですよ。だから安いんですけど、でもこれを捨ててまた黒い生地で作り直すっていうのもまた無駄じゃないですか。だったらこれも黒く染めたいなと思いました。さあこれが緑色の洋服全部ちゃんと黒く染まるんでしょうか。今回使うのはこちらのダイロンの普通のマルチのやつです。前週刊女性のエッセイで使ったやつはですね、プレミアムダイといってその熱湯じゃなくて40度ぐらいのお湯で使えるやつだったんですけど、染まりが良くなかったんですね。であとはまああの時失敗したのはその繊維の量が多すぎて失敗したんですけど、なんか今回ちゃんと容量を守ろうと思います。なんか自分の勝手なイメージなんですけど、40度ぐらいで染めるよりも熱湯に近いぐらいの高い温度の方がよく染まんじゃないのかなって勝手な思い込みがあって、今回こっちで試してみようと思いました。衣類 250g に対しこれを1袋で、で黒と濃いめの色に関しては、倍の量必要らしいですね。今回はダイロンの色止めも買いました。よくネットで調べると色止めって塩とかのお酢とかでいいのって書いてあるんですけど、このダイロンのちゃんとした色止めも結構効果が強いらしいんで、これも合わせて買いました。これ結構これ一袋で繊維1キロ分ぐらい対応してるんですね。今回は分量をちゃんと測ろうと思います。大体 1130g ですね。繊維 250g に対してこれ一袋で、で倍の量使いっていうのだから約8袋は必要なんですけど、今回7袋しかないです。今回もこれでもやっぱちょっと足りないのかな。ただまあまあやってみましょう。これで全部袋を使い切って、これで 7袋分ですね。でこれにこれをお湯を入れて混ぜる。
生の企画で前にもね、ここで、クリスマスにショートケーキ作った時に泡立ったときに同じやつでやってみますけど、もういいかな、今85度ぐらいになりました。だからもういいんじゃないかな。塩も溶液も、わあ、熱っ。まずこちらの溶液を入れます。ドロドロだ。こちら塩を入れます。あ、もうこれだけでやばいな。ここ溶液だけで結構大きな金属のたらいが必要ですね。これよく溶かします。結構この菜箸の底の方がヌルヌルしてるんで、熱湯だからといってそのまんまだと染料がちょっとそこに溜まってるかもしれないですね。前プレミアムダイで染めた時はもう手が真っ黒になって1週間ぐらい真っ黒でしたね。もう仕事現場行くとすごい怪しまれました。さすがに今回は学習してますので2つに分けて入れようと思います。はい、じゃあこっちの鍋の方にこのオーダーメイドのパンツを入れてみます。シャツをどっちかに入れるかはまだちょっと決めてないです。熱っ。わあ、空気で膨れてますね。ちょっとボールの方が混ぜやすいんで、じゃあこっちのボールの方にシャツを入れます。20分ね、20分になるんですね。徐々にこうやって空気を、ああなんかあちこちでちょっと飛び跳ねちゃってる。20分セットしました。熱いけど、まあ持てるか。なかなかね、これムラにならないようにって難しいな。まあこれいいんや。小さめのボールで押してみるっていうのはなかなかいいですね。ああ、これ小さめのボールで押してみるのはいいですね。結構これでちゃんと全部浸かりますね。こう見るともう真っ黒に染まってるんですけどね。ただこれ前回プレミアムダイの時もそうだったんですけど、まあこれですすぐと一気に元の色戻ってきますからね。多分まだまだ足りないですね。これじゃゴム手シリコンの手袋越しにギリ触られるぐらいの、あ、熱い。さあ20分経ちました。これからさらに20分つけ置き、時々混ぜる、よく混ぜるほど仕上がりは綺麗になりますって言われちゃうと、実質ね、つけ置きの時間も混ぜるみたいな、だったら実質40分ずっと混ぜ続けなきゃいけない。結構手間かかりますね。つけ置きももう40分ぐらいやってますので出してみたいと思います。さあ取り出してみます。これダイロンマルチはですね、一回使ったやつをまた使えるみたいなんです。熱いなぁ。熱い。ついでにですね、この際なんで、この前はあんま染まんなかったブラックデニムをね、また染め直したいと思います。これを入れて放置してみましょう。あ、でもちょうど良さそう。次洗いしたいと思います。あ、結構でも染まってるな。
はい、やっぱこうやって、ね、まあ黒でいっぱい出てきますけど、この段階では結構まあ詰まってるなっていう感じですね。じゃあ脱水だけします。脱水よし、さあ一晩経ちました。これから色止めします。今色止め剤を入れました。15分間つけます。黒染めのリベンジをして1週間ぐらいが経ちました。その間に、パンツ2本とシャツ1枚をそれぞれ1回ずつ着ましたので、じゃあちょっと仕上がりを見ていきましょう。はい、このように仕上がっております。染める前はあれは深夜に蛍光灯だけで撮ってですね、今は窓から太陽光プラス白い蛍光灯っていう照明のもので撮ってます。黒はですね結構撮るのが難しいんですけど、ただこうやって並べると3色ともちょっと違ったりするんで、違いは分かるかなと思います。左はですね、これは明るい感じの緑だったものを1回プレミアム台で濃いめの緑にして、でその後に普通のダイロンマルチで黒を目指しましたね。ちょっとまあ墨っぽい感じですかね。ナイロンのまあ、染まらなかった糸がいい感じの、まあ、アクセントになってる感じもしますね。でこっちのギャップの、カーゴパンツですね、これはですねすごく良かったですね。あんま真っ黒って感じじゃないし、ちょっと緑の要素が残ってるんですよ。やっぱこの辺ね、内側とかが緑っぽくて、で、まあ、このあとこのうちシワ、この辺もちょっと緑の要素が残っててですね、新幹線の中でリラックスするのすごい便利だったんですね。色どうこうよりもパンツとしての利便性がすごいいいんですよ。でこれでまあ新幹線に乗って大阪の朝の生放送もこれで出演したんで、まあ、テレビ番組の場合は特になんかそのスタジオでなんか やる番組っていうのはその席に座ってたりすると、まあ、下半身は見えない場合が多いんで、そんな気使わなくてもいいんですけど、あの初映のプリントされた T シャツを着てるんで、下ぐらいは黒でフォーマルっぽくしたいなと。で黒ってやっぱり色はフォーマルなんですよね。なんでカーゴパンツってラフなパンツなんですけど、黒っていうだけでちょっとフォーマルっぽくなるんで、黒染め自体がすごい成功したという感じもしないんですが、ベルトなくてその紐で縛ればいいっていうのがいいんですよね。これはテーラーでオーダーメイドしたやつですね。ウェブ広告の仕事で一回来ました。元の色が濃いめだったんで、割とギャップのカーゴよりは濃い黒として仕上がってます。ただですね、この裾を上げすぎたんですよ。もともとはテーラーで作った時はこの辺まで結構長さがあったんですね。スニーカーを履いてこのパンツ履くとワンクッションある感じで、テーラーの方はですね、あの普段スーツ作ってらっしゃるんで、まあ、その ワンクッションあるぐらいで作ってくれたんです。普段スーツの代わりに着るってことないんで、短めの方がスッとして見えるんじゃないかなって思って、夏にですね結構詰めたんです。3つぐらいのパンツをまとめて詰めて、なんか4500円ぐらい使ったんですよ。対談 の時椅子に座ってたんですが、座るとツンツルてんだなって思っちゃいました。丈を詰めるので失敗したなって感じはありました。無印良品のシャツとギャップのカーゴパンツは、あの元のナイロンの糸が見えてる感じがラフっぽい感じが出てていいんですけど、こっちはなんかですね、シルエットは僕に合ってていいんですけど、もともと真っ黒だったものがあの赤っぽく退色したっていう感じに見えるんですよ。このオーダーしたパンツの方は、これだったらユニクロで 2,3,000円のパンツを新調しちゃった方がいいんじゃないかなって気もしました。というのもやっぱりあの黒とか白ってあんまりシルエット分かんないんですよ。
特に取材とかカメラで写した時にシルエットだなんて、白と黒ってなかなか分かんないんで、だったらオーダーで自分の体型に合わせたパンツじゃなくてもいいんじゃないかな、黒と白はって感じもしました。無印良品のシャツとテーラーのパンツです。パンツをギャップのカーボパンツに変えました。今回黒染めのリベンジをしました。でプレミアムダイとあとダイロンマルチの2回にわたって黒染めをやった僕の結論としては、黒染めはやめた方がいいです。と言いますのもやっぱりですね、これなんかはプレミアムダイとマルチで2回染めてもやっぱり漆黒って感じにやっぱなんないんですよ。ちょっとカジュアルっぽいうっすらとした墨色って感じに仕上がったんですね。結構手間かかるんですよ。お湯沸かして1時間とか揉んだりつけ置きして、で乾かして色止めして干して、手間かかる割にはあまり染まらない。費やした時間、特にこのダイロンマルチはですね、その熱湯を使うんで、結局あれ3時間以上使ったんですかね。なんか揉んだりつけたり干したりとか色止めしたりって一連の作業で、あれなんか午後3時から午後6時ぐらいまでかかったんですよ確か。例えばそれって時給900円のバイトをしてる方とかでも3時間で2700円分とかですよね。果たして2700円分の効果があるかって言われたら、確かに黒にはなるんだけど望んだような黒にはならないんですよ。今度黒染めしてる時間があったら新しい服買っちゃった方がいいかなと思います。例えばこのテイラーの1万3000円のパンツなんかも、まあ、1万3000円って有効利用したいじゃないですか。なかなか無駄にはしたくないんですけども、今自分が持ってるものを有効利用するしようとすると余計なんか結局それに満足は得られずに時間を無駄にすると思うんですね。それだったら自分の望んだ色の新品をユニクロとかの、まあ今ファーストファッションがちゃんとしたやついっぱいあるんで、ユニクロとかで買っちゃった方がいいんじゃないかなって気がします。僕も正直言えばですね、黒染めしてる時間があったらもう執筆の依頼断ってるエッセイとか何やらとか他の仕事インタビューとかですね、他の仕事シャシャってやっちゃった方が効率よく儲けるわけですよ。なんですけれども、まあ、僕の場合はエッセイ、週刊女性でいろんなことに挑戦するってエッセイをやってます。だから何かこういったその手間暇かけたことを人様に披露したりしてお金を得るっていう商売をしてる方は、まあ、やってみる価値はあると思います。だからまあブロガーの方とか YouTuber の方とかエッセイ書く人間とかはこういう効率の悪いことをする意味はあると思います。ただそうじゃない普通の人たちが、学生さんとか会社員の方とかがそれで何か収入を得るわけでもない人たちが貴重な3時間とかをこれに費やすべきかって言われたら、ダイロンってまあ一袋数百円で安いんですけど時間的な損失はあるし、仕上がりも完全な望んだ色にはならないですね。だから結論としてはそうです、ダイロンで染めたい場合はその洋服によっぽど思い出があって捨てたくないとか、あと形見のものとか色が落ちてしまったからそれを復活させたいっていうのであれば、まあ、使ってもいいかもしれないですね。その服へのめちゃくちゃすごい個人的なこだわりがない限りは似たようなものを新品でファストファッションか何かで買っちゃった方がいいです。以上、黒染めリベンジでした。